なんかね、ショールームのいつも私スタンドでやってるんですよ。ポスター通販だろ、あ、そうなんだ、持ち帰るの大変だもんね、ありがとう。なんか私ね、スタンドをいつもね、使ってスマホのスタンド持ってるんで、それをね買ってやってるんですけれども、そのスマホスタンドがマネージャーさんに貸して帰ってきてないです。借りパクされてますなので今ね、なんかあの段ボールを積み上げて配信しててぜひ買ってください、グッズ。アクスタクキ現地で買ってありがとうございます。ぜひグッズ買っていただけたらと思います。魔除け買ってください、本当に金運と健康運アップします。勝手に言ってるだけなんで。そうね、マネージャーさんからねスタンド借りパクされてて今不安定なんですよね、結構不安定です。お金欲しいんでしれっと金運アップなくすとかね、ぜひ、ありがとう、嬉しい。ぜひお揃いにしてください。でも正直なんかアクスタはなんかすごい集めてほしいなって思うんです。アクキアクスタ今日届いてありがとう。ポスター新潟まで持って帰るの大変だった。そうだよね、全部揃った、ありがとう。で9月30日のに新潟でねイベントさせていただくんですけど、そちらはファンクラブ限定でして、そうなんです。なので新潟のねもよれっていう場所で、前回カレンダーイベントしたところで やるんですけれども、そういい会場がねなくて、あんまりそういい箱でいい会場があんまり新潟やっぱちょっと少なくて、今回ももよれになったんですけど、まあ、もよれ駅から近いしね、なんだけど、まあその抽選なんですよね。で1回は1部2部あって、なんで抽選になったかというと、その確実に申し込んでくれたファンの方が1回は来れるように1部2部抽選にしたんですよね。本当はそう、大きい箱、ちょうどいい箱があればよかったんですけど。でそう、あのあれなんですよ、チェキじゃないんです、今回の9月30日チェキじゃなくて、お客様のファンの方のスマホで撮ります。9月30日行けないと思う、残念。ぜひ来てください、9月30日やっぱ生誕の振り返するって言ってるのにしてないので、生誕の振り返をします。まず生誕は、まず生誕は一部はチカナとライシュンさんがゲストに来てくれました。で、そうなの、あのね、シャーベットピンクを踊ったんですよ。そうなんで、動画はファンクラブの動画で流したんですけど、ぜひ皆さんそちらご覧くださいね。で、来春さんにシャーベットピンク踊ってほしいですって言ったら、いいよって言われて、ただ、やっぱ、来週さ、もともとめちゃめちゃダンス踊れる人なんですよ。皆さん多分ダンス見たらご存知だと思うんですけども、本当にすごく本場の人で、ダンスガチ踊れる人で、だから振り入れちゃんとしたいみたいなこと言い出して、ちゃんとダンスの練習したいみたいな。だから一応その振り付け映像っていうのが あるんですけれども、そちらは YouTube にね、その振付師の方が載せてくれたので、それの URL 送ったんですよ。そしたらなんかそれは正面からの映像なんですよ、後ろからの映像も見たいとかライシュンさんが言い出して、だから私スタジオ借りて自分でライシュンさんのためにシャーベットピンクを映像を撮ったんですね。それもね、ぶっちゃけインスタのストーリーに載せたことあるんですけれども、実はあれは生誕祭に
向けて来春さんに送るようで、私はシャーベットピンクを自分でスタジオ借りて撮りました。でそうなんですよ、来春さんに送って、そしたらその来春さんも近野もめちゃめちゃ真面目だから、集合時間のなんか20分前ぐらいについて2人ともなんかダンスの練習し始めて、ちょっとねそんなストイックにやることじゃないんだけどって思って時間通りに来てくれたらいいのに、2人ともなんかすごい早く来てこうやってなんか練習し始めて、ねえちょっとやめてよって思ってその映像は面白くてファンクラブの映像に載せたんですけれども、そんな感じですね。めちゃめちゃ面白かったです。あとはまあでもあとなんだろう、まあいろいろあったんですけど、なんか一番びっくりしたのはまあイベントを通してなんですけど、結構来春さんはいろいろ喋ってくれる人だなって思ってて、でなんかちかなが想像の倍ぐらい喋ってくれて、で私ねもちろんちかなが喋らないことは思ってないけど、なんかこういうイベントとかやった時に割と振られたら喋る感じのこの印象があったんですよ。振られたらちゃんとやるっていう、自分からは割と遠慮しちゃう、だからそういう子だったんですよ元はね。正直もともと彼女はそんなにこういう MC の場所で自分からガツガツやるっていうより、振られた時に盛大に頑張るっていうタイプなんですけれども、もう振らなくても全然やってくれる子になっちゃって私それにびっくりして、なんか結構力といろんなねイベントとかやってるし、例えば最近で言うとあのあれおもてなすイベントでカルカルでやった落語のね直前イベントやったんですよ。やっぱその時も振られたら喋るみたいな感じで、でもそれが正しい、あ全然合ってるしそれが素晴らしいんですけどなんかそうだから結構最近まで落語のイベントの時もそのスタンスだったから、もうそのスタンスのイメージで言ったら生誕祭も振らなくても喋っててアンチカさんってこんなに喋る人だったっけと思って、振られたら 100% やる力が振らなくてもやるようになっちゃって、来春さんと同じぐらいね喋ってくれたので私はそこにびっくりしましたでもカルカルのね楽屋でなんかすごく話してたんですけど、なんか卒業してやっぱり二人とも雰囲気変わったね、大人っぽくなったねみたいなこと来春さんに言われて、でしょみたいなことを二人で私とちかなが言ってたんですけど、でねでも来春さんこんなんかすごい二人とも大人っぽくなったわとか褒めてくれたのに、でも二人ともモテないでしょって言い出して急に下げてきたの、え楽屋で二人とも絶対モテないでしょって言われて、そんなさ急にぶった切られると思ってなかったから、急じゃないと思ってでもまあはいって言ったら、だって二人とも隙がないもんって言われてそれで楽屋で隙ってなんだろうねっていう話をずっと本番前までしてました二人とも、ちかなちゃんとななこちゃんね隙がないのって言われましたなんか絶対声かけてもなんかよく笑顔で対応してくれるけど興味ない感が見え見えな感じが
だからきっと若い役者からも声かけられないんだよって言われて、そんな生誕祭でそんなこと言われるって思ったんですけど、そういうことだそうです。で、じゃあ好きってなんだろうっていう話になって、そしたらその後にあのアンジュが、一部終わってアンジュが楽屋に入ってきて、これだって思ったこれだわって、アンジュを見た瞬間にこれねって思いましたでも私昔から言われてるんです、それ。あと来春さんに LINE すぐ終わらせるのをバラされるっていうね生誕祭で私人の LINE すぐ終わらせちゃう、すぐこのスタンプで返しちゃう、ありがとうございますLINE 終わらせや一部はあれですね、あの家族の話クイズですよ。家族の話クイズは私イメージしてたものと違くて、今回の台本ってあのこういうことがしたいっていうのは全部私が考えたんですよ。で細かいところ、例えば一部だったら家族の話クイズがしたい、年表を作ってその後家族の話クイズがしたいとか、そういうのは大枠は私が考えてるんですね。でそので、私はね家族の話クイズはてっきり例えばそのじゃあなんとか役をやっていた男の子の名前は何でしょうとか、そういうのを想像していたの。例えば大助役をやった男の子の名前は磯野大さんみたいな、そういう話かと思ったらもうめちゃめちゃ難しいのを作ってきて、多分作ったのは兄さんさんじゃない、いや兄さんさんか、まあ、スタッフさん誰かなんですけど、そう多分ね舞台のこと知ってる人が作って、ちょっと誰か分かんないんですけど多分そこら辺で。で2部はあのイントロクイズしたんですよ。でイントロクイズもその私が問題考えたらダメだから、でそれこそ兄さんさんとか、まあ、私のマネージャーさんとかもうクイズ準備できるっちゃできるけど、でもやっぱ兄さんさんも私のマネージャーさんとか、まあ、スタッフさんも NCT のどの曲が人気でどの曲が有名でどの曲がよく歌われてる、逆にこの曲は歌われてないとか、この曲は多分難しいとか、そういうのは多分スタッフさんわからないじゃないですか。でそういうのって多分メンバーかファンの方しか知らないじゃん。でやっぱりさその簡単な曲ばっかりだとつまらないから、難しい曲とかも入れてもらった方が盛り上がるじゃないですか。そうだから私が落語の時に東京公演の時にあの近長にやってもらえませんかねって私が兄さんさんにお願いしたら、確かにそうだねってなって、で近なそうにお願いをして、近なそうは考えてくれたんですよ。そうそういうそういうことなんです。やっぱね iTunes で NGT の楽曲検索して適当にやっていくと、多分ね NGT のこと知らない人がやったら多分すごい偏っちゃうと思ったから、 NGT のことを知り尽くしてる人にね選んでもらった方がいいと思ったので、ちかなそうありがとう、いいチョイスだったわ。土地音楽とかもう1回しか披露してないしね踊れないし、すごい楽しかったですよ。
そうなんです、近名空一瞬さんで一部近名空一瞬さんだったんですけど、本当に我ながらいい人選したなって思いました。もちろん2部もあゆあんじゅも、だってさ近名空一瞬さんをさ生誕祭に呼ぶタレントって私しかいないでしょ絶対そうなの、安心安全来春さんだからね。来春さんの年齢って多分非公開か、公開してないんですけど、多分同世代、皆様同世代ぐらいなんじゃないかなすごいね、来春さんもいい味を出してくれて、ファンの方も楽しんでくれて、地下の明日はもちろんのこと、その次の日も力と一緒にいるっていうね一緒にいすぎ、これは緑茶、これビールみたい、緑茶です。確かに安心安全な人にモテないでしょって言われた、でもモテないでしょって言われて、でもさそのいやもうそんなことないですよとか言えればいいんだけど、別に私もちかなもお互い、多分ちかなもななこさんモテてないだろうなって多分分かってるし、私もあちかなモテてないだろうなってお互い分かってるから、お互いなんか何も言えねえのフ確かに去年家族の話の時ジーコのネタ分からなくて笑えなかったまあね、サッカー好きな世代もあるし、サッカー好きな人じゃないとわからないしね、確かに。でも本当になんかああいうがっつりお芝居っていう感じの舞台やったし、久しくまあ風強出てたけど、まあ風強割と出番がミニマムだったので、がっつり出番がある舞台って家族の話以来1年間やってないので、私ちょっと役者向いてないなって思っちゃう時あるんですけどね役者向いてないっていうか、そのすごいなって思うんですよね、役者に入り込める子が。私割と西村七子でやっちゃう時あるので、結構難しい。まあでもすごい生誕祭でね、いろんなことでき、自分がやりたいこと全部できたので楽しかったです。であれですね、2部はあゆとアンジュが来てくれたんですけど、いやもうそのなるべくね、やっぱ生誕祭だから盛り上げたいと思って、結構喋れる子呼びたいなーって思ってたんですよ。喋れすぎて、みんなできる子たちすぎてこんなにできるのみたいな。アンジュって引退してるよね、引退してなかったっけあの子っていう感じのトークをしててしかもさその結構さ、まあみんな罰ゲームってもうちょっとみたいな、ちょっといやいややるけどまあなんだかんだでやるみたいなのが罰ゲームの醍醐味じゃないですか。アンジュってえっしょいっしょやるやるやるみたいな、最初からノリノリでやっちゃうじゃんそれも面白かったし、なんか普通もう本当に嫌なんだけど、本当に嫌だとか言ってやるのが罰ゲームなのに、アンジュ最初からやりますよ、すぐ立ち上がっちゃうししかもアンジュさ、なんかいや私めっちゃモテるんすよ、えマジでみたいなこと言ってくるし、私マッチョ好きでみたいなさことさ言ってるけどさ、私ねそんなそこまでなんか私モテますとか、一応元アイドルじゃないですか、だからこんなにさらけ出す子っていないでしょって思って、
ファンの方びっくりしちゃうよって思ったら、結構ねそのチェキの時もアンジュのファンの方あの結構来てくれたんだけど、何も驚いてなくてアンジュね、そうそう、なんかインスタライブでもなんか彼氏500人いるとか言ってたしみたいな、いつもあんな感じみたいな、もうファンの方割り切ってんのよアンジュいつもあんなんだよみたいなそれがめっちゃ面白かったですそう、あのままでした、自信しかないの、それがすごかった。しかも2人ともさ元気だからさ、本番3分前ぐらいまで TikTok 撮ってんの。いや TikTok 撮るなって思ったけど、私もなんか最後のノリノリで撮っちゃいました。そう、ゆたらも全然変わってなくて可愛くて、あとなんか私は絶対ね365日の紙飛行機をもう絶対に歌いたいって思ったので、2人と前やろう、ぜひやろうよって言ってくれて、なんかアンジュのあの歌い出しを聞けて、うわーエモーって思いました。やっぱあれを知ってるのはさ、やっぱね NGT の結構古き昔のファンの方だけだと思うの。朝の空を見上げて、いや本当に古ですよ。あれをね歌えたこと本当に嬉しかったです。そうなので、なんか正直イントロクイズは私どんどんそのイントロ流して答えるだけかなと思ってたら、兄さんさんが絶対に歌った方がいいって言ったので、えでも結構時間かかっちゃうしな、それってどうなのかなって思ってたら、いややっぱすげえ兄さんすげえって思います。やっぱりで100歌って正解だったし、まあ、私土地音感もしか正解してなかったし、全然土地音感ももう全然歌詞も歌もダンスも踊れてなかった、忘れてたから、ちょっと申し訳ない結果になったんですけど、よかったな、あれは歌付きでよかったなって思って。そうなんですよ、なんかすごい本当に笑いある生誕祭になってよかったです、楽しかったです。みんなからプレゼントも、外がうるさいですけれども、荒れてます荒れてます、外が大荒れなんですけれども、みんなから誕生日プレゼントもいただけて、なんか来春さんからはハンドクリームみたいなおしゃれなものをいただいて、チカナからはボディースクラブいただいて嬉しかったです。アンジュも違う、アンジュは着いた瞬間に、奈々子誕生日プレゼント買ったんだけど家に置いてきたって言われた今度送るから住所教えて、忘れ家置いてきたわって言われて、でアユは化粧落とし、メイク落としをプレゼントしてくれ、サンプレ選ぶ時間からも楽しかった、いや嬉しい、ありがとう本当にさ。なんか私は結構そのあの人にプレゼントあげること結構好きなんですよ。その人が何が似合うかなとか、何したら喜んでくれるかなとか考えながら買うのが割と好きで、ただなんか9月30日ねプレゼント受付してないんです、すみません、してないんです。その分グッズ買って、そうな
メンバー NGT 卒業したからさ、今までやっぱメンバーにしかプレゼントあげてなかったから、なんかメンバーにプレゼントあげるって正直結構お金かかっちゃうんですよ、正直ね。何人もメンバー何十人といるから。でも今それがなくなってめっちゃ寂しくて、待って、私誰にもプレゼントあげれてないみたいな。だから無駄になんかスタッフさんとかにあげちゃう事務所のスタッフさんに毎回プレゼントあげちゃう。私やっぱ貢ぎ癖があるんだと思う、多分。私メンバーにあんなにあげたのに、やっぱメンバーとも会う機会なくなっちゃったから、私待って誰にもプレゼントあげてない、私あの時間が好きだったんだって思って、それが寂しくて、すごいなんかスタッフさんにめっちゃ買っちゃうの。でもまあ事務所のスタッフさんはまあ10人いないぐらいなので、身近にいる方ね、10人いないぐらいなのでそんなにあげてもないんですけど、すごいね、人にプレゼントを。そう、ミハから手紙をいただいてね。でもね、私まあステージ上でね、まあ、ミハからお菓子をいただいた時になるほどねって思ったことがあって、私はそうしてミハちゃんから誕生日プレゼントでお菓子をいただいたんですよ、生誕祭で。でも私はその瞬間にああそういうことかって思ったことがあって、これ当日会場で言わなかったんだけど時間がなかったから、実はね、生誕の2日前ぐらいに、というか結構な頻度でミハとは LINE してるんですよ。でなんかそのまあ来月会えたらいいねみたいな話をずっとしてて、生誕のねその3日前とか2日前とかかなぐらいに、なんか来月会えた時にプレゼント渡すね、誕生日プレゼント渡すね、もう用意してあるからって突然言われたので、あ突然言ってくるなと私も LINE で思って、まあでもまあありがとうみたいな感じで返したので、ね、多分それは生誕祭の時にサプライズでお菓子あげるけど、それは本当の誕生日プレゼントじゃないからね、会った時に本命を渡すからね、だから今回はお菓子で許してね、なんだろうなって私は思いました、もらった時にミハ、これ言ってることわかるごめん私が口下手なんだけど、ミハは多分他のプレゼントをもともと準備したんですよ、私にきっとね。でもそれは多分きっと直接渡したかったんだと思うの、渡したくてそれを送る、それを生誕の時に渡す、送るっていう選択肢もあったんだけど、いややっぱ会ってから渡そうと思って生誕の時あのお菓子にしたんでしょうね、きっと。これは本命の誕生日プレゼントじゃないよ、ななこちゃん次会ったら本命渡すよっていう。そうなんですよ、ミハは急に生誕の2日前ぐらいに会った時に誕生日プレゼント渡すからねって連絡来たのだからお菓子を送ってもびっくりしないでね、これは本命の誕生日プレゼントじゃないんだよなーちゃんっていうことなんだと思います。でも嬉しかった、お菓子だけでも私は100嬉しいけどね、100% の気持ちで喜ぶけど。でなんか入ってましたこれ何しかもさミハちょっと重たいのが重たいって言っちゃった
あの私はこれエアポッツにつけてるよって言ってエアポッツにつけてる写真を送ってきたの。きっとこれあれなのかな、あなたもエアポッツにつけてね、ななちゃんっていうことなのかな写真が来たの。ななちゃん私はここにつけてるよって来たんだけど、きっとそれは彼女ちょっと重たいところあるのでななちゃんもつけてよねエアポッツにっていう多分意味なんだと思いますでも私はつけてないっていう、いけない、つけなさいよ。ミハってメンヘラなの？全然全然メンヘラじゃないです。つけようと思います。9月30日までにつければ次新潟行くまでにつけます。でもミハからまさかいただける手紙をいただけるとは思ってなくて嬉しいです。本当にびっくりしました。あとなんかすごいちょうどいい嬉しい LINE のサプライズだって、さすがスタッフさんだなって思いました。正直一番ちょうどよくて一番嬉しい。なんかこうなんだろう、例えばすごいあのビデオメッセージいただきました、いろんな人からビデオメッセージいただきましたとかだったし、いやいやもう私のためにそんないろんな人巻き込んでって思っちゃうタイプなのよえ、なんかちょっと気持ちわかる人いると思うんですけど、なんか私ねすごいファンの方からお祝いされるのすっごい嬉しいし超嬉しいんだけど、身内からお祝いされるのが結構いいっすよ申し訳ねえってなっちゃう。ファンの方からお祝いしてほしいくせにね、めんどくさ私なんかお祝いされるの苦手っていう人いません？そんな誕生日の時僕にそんなやらなくていいっすよみたいな人いません？私はそうファンの方にお祝いされるの大好きで欲しがっちゃうんだけど、家族とか、まあ、友達とかからお祝いされるといやいいっすよって思っちゃうの。でもそれはきっとねファンの方がこんなにもたくさん応援してくれてるからきっと身内に対してそう思っちゃうんだと思うの。そうお祝いされたい欲はファンの方がもう十分満たしてくれてるから、私は身内からお祝いされるといやいいっすよってなっちゃうの。だから今回の手紙はサプライズ手紙は嬉しかったしちょうどよかった本当に。手紙ですっごく嬉しかった、ちょうどよく最高に嬉しいって感じ。そうだから、そうまさにそう結婚式はそうっていう、そう私まさに私結婚式をあげたい願望全くないんですよ。私はそう結婚式あげたくなくて、その理由まさにそう身内からお祝いいいって感じもう十分もう今までの人生でファンの方が誕生日とか昇格したとかなんかいろいろ卒業するとかいろんなタイミングで私のことをお祝いしていただいちゃって、もうお祝いしてほしい欲はを満たしてくれる人がもうたくさんいらっしゃるからだから私はもうファンの方からお祝いしていただければもうそれで OK なの、ありがとうございますってなるの。だから全く式を挙げたい願望全くないんですよ。まあ、写真とかは撮れたら嬉しいけど、だから今回の軽々で結婚式確かに
七子のドレス姿みたいなジャン着てくれるじゃん。いい。確かに赤坂のちかなの生誕祭会場でやろうかな。じゃん。でもさ、なんか結構ちかなのね、ちかなじゃない、みはるの手紙、ちょっと兄さんもうちょっと上手に読んでよって内心思ってたので、楽屋で手紙見てたの。確かにこれは私はもうみはるの字見慣れてるから、ちょっと結構丸い可愛い字ね、丸くて女の子っていう字、確かにこれおじさんは初見じゃ読めないなって思って汚いとかじゃないの、その可愛い字なの。これは確かに、確かにこれおじさんは確かに読めんわって思って。私は結構みはるの字ずっと見てるし、わかるけど、確かに、そう丸四角い、そうわかる、丸四角い、そう本当にそれ、まさにそれ。ちかなの生誕され、七子さんのドレス姿見たい。情報量過多。情報量が硬い。ちかなの生誕祭で七子さんのドレス姿が見たい。情報量すごいよ。ちかなの生誕祭で私の結婚式やるの面白すぎるでしょ。情報量が大迷惑だよね、ちかなからすると。ちかなの生誕祭でチャラチャチャンチャラチャチャンって先輩が結婚式あげちゃうの大迷惑。ちかな大迷惑だよ。ちかなの27、28ぐらいの生誕祭でいい結婚式しても、分からん、気まずい、あの子さん気まずい。そう、まあでもすごい楽しい生誕祭でした。ちなみに今回4人のゲストの中で一番最初にゲストが決まったのは安藤ちかなです。あ、みんな同じタイミングで決まっ、候補に上がったんだけど、アポ最初に取れたのはちかなです。なぜかというと、安藤ちかなの生誕祭にぜひ出てくれませんかっていうちかなのマネージャーさんからね、うちのマネージャーさんに連絡が来て、でその時もちかなが私の生誕出てくれないかなって思ってたから、そう交換条件で、すいません実はうちの西村も安藤さんを生誕祭で呼ぼうとしてるんですけどもいいですかっていう本当に交換条件、うまいこと交換条件で言ったんです。じゃあちかなスケジュール確認します。やっぱちかな舞台やってるから、本当にさ舞台もちかなってめっちゃはっちゃめっちゃ舞台やってるじゃないですか。だから舞台期間入っちゃったりすると稽古中とかね、どうしようもないから早めに言おうと思って交換条件で成り立ちました。で次の日も一緒にいるっていう、で楽しかった。ジョエモ動物園もめっちゃっていうかね、マジで神イベだったと思う。ジョエモ動物園控えめに行ってあのね、ジョエモ動物園確かにちょっと時間が空いちゃったりとか、炎天下で暑かったりとか、ちょっと途中雷が鳴ってきたりとかちょっとね悪条件ではあったけど、控えめに行って神イベだったわ。ファンの方とメリーゴーランド乗るんだよ、意味わかんないじゃん面白くない？なんかさ、しかもみんな最初さ、いやメリーゴーランドなんて乗らないよ、一回で終わりだよみたいな、一回みんなしぶしぶ乗ってくれるのよ。で私がえ乗んないのって煽ったらみんなが乗ってくれて、ファンの方とメリーゴーランド乗るっていう超めちゃ激おもろい企画でした。一番面白かったあれが七個半個、塚田さんが作ってくれた七個半個、普通にね
あれは神イベだわ。またナナコとメリーゴーランドっていう企画やろうか。次あれにしよう、なんかダンボみたいなやつ。来年もやりましょう。乗る勇気なかった。乗ってよ。ナナコにもメリーゴーランドに酔いそう。どういうこと。オタクが全世界にさらされた。本当だよ。一番面白いさらされ方をしたのは、あの、私もまたここでさらすんだけど、前日の七子の7年じゃなくて生誕祭でね、チェキでなんか婚活してるファンの方がいて、やめてよ婚活して。それで何、え、そしたらもう私のイベントとか来なくなるじゃん。やめてよ。私婚活を止めたんですよ。もう本当に若い方の、ちょっと多分今一番結婚したいな、でもまだっていう絶妙な年齢の方がいて、若いんですけどね、周りがぼちぼち結婚しだしてる年齢ですよ。でそしたら翌日の動物園でそのチカナの、何、あっちかなこっちかなどっちかなみたいな企画があったんですよ、曖昧。なんかアシカのシュンくんがその悩みを解決するみたいな、人生を託すみたいな企画があって、そのファンの方がナナコに、てか推しに婚活止められましたけど、僕は婚活をしていけばいいか、それともやめるべきかみたいな、どっちかなみたいなことを言って、そしたらシュンくんが婚活を続けるを選択したんですよ。だからもうなんかすごい美味しそうなものが来た、ギフトありがとうございます。だからそのファンの方はもうきっと婚活、あれ婚活するを選んでるんだよね確か。婚活するらしいです。でももしね、私はもうその方がもしだよ結婚したら、もうほんとみんなで結婚式行きましょうね。今この配信見てるみんなで圧かけに行きましょう。そんな方がもし結婚、本当にねめでたく結婚したら、みんなで、私も含めみんなで結婚式行きましょう。呼ばれてなくても行きましょう、みんなで。まあでも本当、でも最近ねちょいちょいファンの方から言われるの、七子より早く結婚したいなって2人のファンの方から言われた。まあその方私よりも全然年上なんだけど、何、七子よりは早く結婚したい、うちは夫婦で奈良公演してるね、嬉しい。え、そう、生誕祭もね、そのカップルで来てくれている、女の子が私のことを応援してくれてて、彼氏さんも来てくれたりとかあって、そう、上山動物園もね夫婦で来てくれてる方とかいらっしゃるとか、いらっしゃったりとか、もう嬉しいよ本当に。ぜひね9月30の生誕祭じゃない、9月30のイベント、ぜひまた楽しいことをするので来てください。まだ内容はまあうっすらとしか、まあ一応話し合ってはいるんだけど、まだ決まってなくて来月頭に決まるんですけど、大丈夫、当たります、絶対に当たります。昼でもね、私なんとなく思うんだけど、やっぱり新潟のねイベント、あの
ファンクラブの限定イベントなんですけれども、なんかファンの方がどの県に住んでるかっていう分布をスタッフさんから見させていただいたことがあったんだけど、やっぱり新潟が3割ぐらい、え、確か、いや3割ぐらいが新潟だったんだよね、お住まいが。で、私もっといらっしゃるかなと思ったら、意外とやっぱ関東圏が一番多かったんですよ。まあそりゃそうだって感じなんですけど、そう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 、もちろん新潟も多いんだけど、やっぱ一番は関東圏だったんですよ。長野は少ない、長野は5人、もう全員名前言える長野のファンクラブ入ってる人5人、全員名前言えます。で、そう5人なんだけど、5人って聞いた時に、あ、はい、あの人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 ねってなったんだけど、あ、5人だわって思ったんだけどやっぱその関東圏がどうしても多くて、で、あ、やそう、もちろんその生誕祭は関東圏以外の方がたくさん来てくれて、あ、こういうこの人数かってなって、この人数が、あ、来てくださったんだなってなって、じゃあ新潟でやるってなったらどうなんだろうってところがあって、だから私的には多分昼も夜も投げても当たるんじゃないかなって思ってる、正直ぶっちゃけね。だから割とみんな欲張っていいと思うそうで、長野のあの5人の声優の方は、じゃあその5人と、じゃあいつかイベント長野の声優イベントで、西村奈々子はその女性ファンはあの少数精鋭でやってるんでいつかその精鋭たちと共に何かできたらいいなって思いますしそう、あのね、この間のカレンダーイベントの時はファンクラブ限定じゃなかったんですよね。そうで、やっぱりこの間のカレンダーイベントの時は、あ、奈々子が新潟に来てる、じゃあ行ってみるかっていうファンの方も結構いらっしゃったの。だからね、多分ファンクラブ限定で新潟でやるってなったらどうなんだろうなって思って、昼夜申し込んでも割と当たるんじゃないかなって思ってます。わからない、なんとも言えないけどね。もしこれで片方しか当たらなかったらごめん、もし片方しか当たらなかったら、なんか、うん、なんかすごい美味しいもの食べてて、うん、美味しいもの食べててくれ。埼玉の少数精鋭もよろしく頼むよ。埼玉はね、意外といます。東京、埼玉、神奈川結構います。あと意外にも関西もいらっしゃいます。千葉もいらっしゃいます。新潟、長野は5人です。 A 少数精鋭でやってるんで、ななこちゃんのイベントの日、もともと実家帰る予定だったから勝手に運命感じて、それは運命だよ、嬉しい。そうなんだ、嬉しいわ。でもね、本当に今ね、グッズはまだ実は内容はそんなにまだ2割ぐらいしか進んでないんですけど、グッズは結構進んでて、そうなので、いろいろまあデータとかが上がってきまして、そうなんですよ。ちょっとね、まあ今までね、アクスタとかアクキーとか、まあブロマイドとかが多かったんですけど、法事の予定ずらしました。大丈夫、ありがとう、大丈夫。まあ、私は今回、まあ服系なんですよ。服系って言った服系なんですけど、 T シャツじゃない、後ろに背番号のない服
系なんですけど、まあ秋とかに着れちゃう系なやつなんですけど、ちょっと私ね、卒業してからその着る系をね作るのが初めてね、やっぱいやね、ちょっとこれは小声で言うと、いやこれちゃんと私売らないとやばいって今言うプレッシャーだから皆さんあのそうちゃんあの買っていただけたら嬉しいです、はい、ぜひ会社、あ、ちなみに外で来ても恥ずかしくないです。あ、そんなこと言ったら、そんなこと言ったら恥ずかしいのかみたいな、 AKB グループの T シャツが恥ずかしいのかってことを言って、そんなわけじゃないですよ、そんなことじゃないんですけど、ぜひ皆さんね、ちょっと積極的に買ってくれたら嬉しいなって思ってる所存です。で、誰でも本当にデザインは誰でも着れます、本当に。で、ちゃんとあの XL サイズ、メンズの XL サイズを準備してますので、でも値段はそんな、あの多分こんなこと言うとすごい高いのって思うかもしれないんだけど、あの多分みんなが想像しているより多分だいぶ安いと思うんで、えって拍子抜けすると思うんですけどあれってなると思うんですけど、そのそうなの、ちょっとちょっとね、初めてグッズでプレッシャーを感じてます。西村菜々子、これ実はまあこれは私が売りたいなって言ったものなんですよ。実は最初これを売ることは案に、スタッフさんが提示してくれていた案には入ってなかったんですよ。でもやっぱ卒業してやっぱ着てくれるもの、舞台とかねイベントとかでみんなが着れそうなものを欲しいなーなんて思ってて、だからもしねちょっと買うよって方いたら、もうなんか家族の分とか買ってあ、もしくは例えばじゃあ、あの今回どうしてもイベントに来れなかったファンの方とかに、あ、じゃあ買おうみたいな来れなかったファンの方に渡そうみたいな、ちょっとそういうのも普段着れます、男女問わないと思います。あんまね、グッズ正直、まあグッズにこんなに関わったことが初めてで、今までは基本的に何を出すかはスタッフさんが考えてくれて、例えば今回のブロマイド、あの生誕のブロマイドだったら、あ、じゃあ NGT の時に家族の話のグッズとか純潔の女王のグッズ出せなかったから同じ衣装、似てる衣装を着て撮りたいですって言ったりとか、そういう提案をするけど、何を作るとかは基本的にスタッフさんが提示してくれるんですね。で、まあ私もそういう風にやってて、でも今回、まあ、何を出すかとか全部私が決めたんですよ。グッズは3つ出すんですけど、1個がその着るもので、1個は私がまだ今まで出したことないもの、これはね会社とかで使ってほしいね。で、これはもうなんか定番のものなんですけど、ちょ
にね、着るものはちょっと着るものね、積極的にね、ちょっともし余ったらもう私が買うわ。余ったらもうひっそり私が EC で、あの EC、 あの通販でファンの方のふりして買おうちょっと本当ちょっとプレッシャーなんですけれども頑張ります。旦那の分も買う、ありがとうございます。頑張る。でもね、実はこれ、この配信スタッフさんが見てないと本当に嬉しいんだけど、頑張って売るから出させてくれって私もう言ったんですよ。そこまで言っちゃったんですよこれ本当スタッフさん見てないといいな。これ本当にちょっとこれ、え、これ大丈夫なのって言われて、いや頑張ります、なんでやらせてくださいって。ちょっと基本自分の意思弱々な西村がちょっと言っちゃったので、スタッフさんもまあじゃあ珍しく西村がそこまで言うならってなったんですけどこのタイミングで飲むとなんかビールみたいなんですけど、ちょっと頑張ります。だからもうほんと物販行こう、まあ無理せず。マラソンの時切れると思います。夫婦で買います、ありがとう。でだからもうデザインとか、でもデザインは本当にね、正直マジで着てほしいなと思ったので、着てほしいって思ったし、なんかそのやっぱさ、劇場の時にさ、自分のファンの方がさ、生誕祭の T シャツとかサイリウムとか持ってくれてるの、私やっぱすっごい嬉しくて、すぐ見つけられるじゃないですか、自分のファンの方を。で卒業してまあ落語やったり舞台やったりとかした時に、みんなやっぱ空気を読んで、まあ当たり前なんですけど、さすがにサイリウムは振らないじゃないですか。まあそれはもうしちゃいけないことなんですけど、びっくりしちゃうよ。軽く目で幕開けたらファンの方がこうやったらびっくりしちゃうんだけど、やっぱ今ってそういう象徴、私のファンの方って一目で分かる象徴的なものがないじゃないですか。でもちろん舞台とかってそれをなくした方がいい場面もあったりするから、作品によってはね。そうだけど、やっぱりそういうあまりにもなんか7個のファンですよ私僕みたいなものをやっぱ作っちゃうと良くないから、そのあんまり西村7個です、私は西村7個のファンですみたいな主張がなくても、でも私は分かるみたいな LINE でちょっと今回は作らせていただきました。デザインとかもなんか私あんまがっつりデザイン、まあ生誕祭のさ T シャツもデザインは自分が考えてたけど、 NGT の時にね、こう卒業してから久しぶりにデザインというものを考えて、ふわっとわかる。でぶっちゃけ電車とか乗ってたらもう恥ずかしくない、恥ずかしくないって言ったらもうまるで48の T シャツが恥ずかしいかのような言い方になってしまう2回目恥ずかしくないんですけど、だけどまあちょっと皆さんが着やすいやつを、だからこれは本当に私はもう宣伝に命をかけているのでもうサンプルが届いたらすぐ着てSNS で拡散しよう。で、うちのスタッフさんマジ身長でかいので巨人ばっかりなんですよ。イルミナスのスタッフさん2人巨人なので、男性がね、
おじさん2人が巨人なので、おじさん2トップがいるんですけど、おじ2人は巨人なので、2人とも180とかなので、そのスタッフさんにも来てもらって、何のポーズこれその2人にも来てもらって、あの顔隠して SNS 載せて、おじが着るとこんな感じですみたいな、180おじが着たらこんな感じですみたいなそうそう、うちのスタッフのおじでちょっと確認させますね。おじだよ、あ、おじだよって言っていいのか分かんないけど、しっかり2人ともおじさんなので怒られるそんなこと。確かに磯野さんに来てもらえばいいのか。でも磯野さんの連絡先も知らないのでそうなん、なんかね、うちのスタッフさん結構背高い、女性のスタッフさんも背高いし、私もでかいし、いやなんか最近さ、なんか私って身長でかいなって思うことがすごくある。180なら私より低いな、結構高いですね身長。だからうちのスタッフさんのいろんな身長の方を呼んで、田辺くんいましたよ。え、田辺くん生誕祭の時いたいた、私になんかマック買ってきてくれたありがとう田辺くん。あ、スタッフさんにアンジュのポーズで来てもらって、そう、でもオジだからうちのスタッフさん2人ともオジだから、オジ2人、若い方1人っていう男性のラインナップだから、じゃあまだいっぱいいらっしゃるけど、私の現場、私周りにいるスタッフさんはそうだから、田辺くんいましたよ、アンジュさんぽなんかあゆが TikTok で載せてくれてて、私 TikTok インストールしてないんですよ。だから一回インストールしたことあったんだけど、結局見ないからすぐ消したんですよ。で、あゆが載せてくれてることを知って、またインストールしてね、 TikTok 見て、コメント欄見て、ああ嬉しいなーなんて思いながら、嬉しい嬉しい、インストールしました。で、笑ったのがさ、ななこちゃんすごい垢抜けたねって言われて、え、垢抜けるってさ、なんかアラサーになっても垢抜けるってことあるんだって思って垢抜けるって言葉久しぶりに言われたわ。なんか二十歳ぐらいとかさなったらさ、垢抜けたねとか言われるけどさ、なんか26にもなって垢抜けたねって言葉を言われるとは思ってもなくて、私やっぱまだまだ次世代私日高屋行きました。昨日事務所でちょっと仕事があって撮影があったんですけど、その撮影の後に事務所の近くに日高屋があったので日高屋行ってきました。日高屋は人生2回目。アイドル卒業してもなお垢抜ける逸材、ありがとう、逸材です逸材です。この間はあの日高屋で汁なしラーメン食べました。でもね、スタッフさんは、スタッフさんたちと行ったんだけど、あの生姜焼き定食が一番うまいですって言ってました。スタッフさんたちと結構何人かで行きました日高屋、日高屋だね、しかもね、日高屋って飲み物がめっちゃ安いんですよ。びっくりしました。
関東行くと日高屋行きたくなる。確かに関東にしかないのかな。王子の強い味方日高屋、生姜焼き美味しそうだった。とってもなんかさ、マネージャーさんにさ、なんかジョイマ動物園行った時にさ、長野ってすき家も松屋も吉野家もないねって言われて、いやあるわ、でもさすがにバカにするなって思いました。その方結構牛丼食べるみたいで、長野って牛丼屋ないねみたいなこと、さすがにあるわ、それはあるわって言いました。多分あるわ。ありますよね、さすがにあるよね。こんなバカにしちゃいかんよって思って、でその日の城山動物園の次の日が、あったよね、そう、城山動物園の次の日も長野でちょっと別件の仕事があったので、その日は長野泊まったんですけど、その日の夜はね、あのスタッフさんと駅の近くの一番館っていうところに行って、もうすっごく安い中華屋さんに行って美味しかったです。私はすごいね、初めて行ったんですけど、長野に中尾はない、いやーそれは自信ないな、なさそうだけど、多分長野のファンの方5人いるから多分コメント欄で教えてくれると思います。でもね、多分今ね見てる方は多分3人多分ね、多分残りの2人多分今ちょっと別件だわ。中そう一番館っていう東急の本当長野駅の近くにあって、美味しかったですよ。なんか私スタッフさん、私のそうマネージャーさんがお酒飲まないんですよ。だからそのご飯とか食べ行ってもすぐ終わるんですよね。それが楽だからいいんですけど、気軽に行ける。なんかお酒飲む場所になっちゃうとさ、お酒飲む人とご飯行ったらすごい長くなっちゃうじゃん、居酒屋さんとか。私のマネージャーさんお酒飲まないから本当になんか20分ぐらいでお店出るんですよ。だから楽、私はすっごい気が楽なの、それがちょうどいい自由時間もいっぱいあるし、城山動物園の帰りゲリラライン、わかる、急に雷鳴ったよね。飯田上郷店っていうの、飯田にあるんだ。普通にマネージャーさんとご飯行ったら20分30分ぐらいでお店で出るやばさよならってすごいドライあるあるです。食べるだけ。でも私もそういうタイプだからな、お酒飲まないし。私は明日、私ねこの夏結構駆け抜けてきたんですよ、割とね。カルコメとかも落語から始まってカルコメやって生誕の準備と割と駆け抜けてきた夏なんですけれども、明日ねようやくね夏らしいことができるんです。写真送りますね、何をするかは。本当に楽しみなの。ファンクラブで載せよ、本当に楽しみで。明日ようやく夏らしいことができるんです。だから本当に楽しみで。私がナイトプールに行くと思う？海なんて行くと思う？本当に楽しみで。だからねえ、私がナイトプール行くと思う？だからナイトプールってどこにあるの？マジで何？ナイトプールって何？え、夜プール行くって大変じゃない？メイク落ちちゃうじゃん。
え、てかプールの時ってメイクどうしてんの？え、待って、プールの時ってさ、え、私プライベートでプールとか行ったことなくて、グラビアか普通に学生の時しか、学生のプールの授業しか私水着になったことないんですけど、ナイトプール行く人ってえ、メイクとかどうしてんの？落ちちゃうよね絶対。すごいね、顔は水につけない。え、どういうこと、そういうこと？え、泳がないの？こうやって歩いてるだけなの？動きキモこれ、え、全然楽しくないじゃんそれじゃ。こうやって歩いて終わりなの？海の中を浮き輪で浮かぶ、あー落ちる前提で。そうだよね、そうだよね、不思議。ナイトプールなんて一生行かないと思ったけど、そういう水着持ってない今一着も。なんかさ、私修学旅行でねハワイ行ったんですけど、その時に水着が必要で一着だけビキニ買ったんですけど、結局なんか傷に終わって1万円ぐらいする水着をお母さんが買ってくれたんですよ。でもね、傷に終わったので、それね一応なんか新潟に持ってったのよ。そう、高校2年生か、修学旅行だから、高校2年生の時に修学旅行で川行くから、お母さんがそう上野で水着を買ってくれて、え、紫スポーツとかだった気がする、紫スポーツで水着を買ってくれて、ビキニをね。でその後 NGT に入って、なんかアイドルだから水着になるかもとか思って新潟に持ってったんだけど、結局一回も着なくて、え、今どこにあるか分かんない、多分新潟にいる時に捨てたんだと思う最低最低です。結局着なくて終わっちゃった、思い出の水着です。眉毛だけ守る、あー、そういうことね。私はさ本当にまったくそういうプールとかに行く予定はないから。とか何の話、なんでこんな話、あ、そう、私は明日夏らしいことをするって話か。楽しみなんです、めちゃくちゃ。その夏らしいことできるのがね、だからパジャマにしたほうが、しないよ。だから私は明日が楽しみなの、とっても。明日の夏らしいことをして、また今度は24時間テレビにねの予定があるので、ちょっとそれに向けて、待って、私連載書かないと、やばいやばいやばい、連載を入稿してちょっと明日中に、でまた明日は無理だから明後日までに連載を確実に入稿して、24時間テレビでちょっと覚えなきゃいけないことがあるので、それをやって24時間テレビ27日出て、次の日は多分ちょっとまた予定があるんですけれども、で、そう、免許更新はピーポーってなってるんですけど、免許更新はちょっと私ね、しかもね、本当に8月末から9月誕生日までちょっと割と予定入ってきちゃって、ちょっとマジ頑張ろう。あのね結構その8月上旬は免許更新行かなきゃとか笑ってたんだけど、あ、マジ今もう笑えない状況で、本当に行かなきゃっていう。そう、最初結構ショールームで行かなきゃ、本当皆さん私免許更新しなきゃみたいな、結構調子乗ってたんだけど、もういよいよ本当にやばいの、笑えないから、マジで。だからそう、ガチで笑えないの、本当に本当に本当に最初結構動画回しちゃうかなとか本当のんきなこと言ってたんだけど、本当に笑えない
そう、私前の配信の時さ、もうなんか動画とか回しちゃって、なんかファンクラブでどうせやっかなとか本当言ってたんだけど、あの本当そんなこと考えてないぐらい、そんな余裕ないぐらいにやばくて今。私も3日違いなので笑えない、ありがとう、思い出させてくれて。いや本当にやばいよ。だから私は本当にちょっとマジでこれからちょっと本気モードに入ります。免許本気モードに入ります。ヘラヘラしてる場合じゃないの、やばいから言っとくけど。だからマジで免許センターがうち来てくれないかなって思ってる。本当に私が行くんじゃなくて、むしろ来てみたいな。でも本当にそんなこと言ってる余裕ない、本当に今冗談、本当にやばい、本当にやばいので行きます。免許更新行きます。有給とかないよ。俺の免許更新の早くならせたらどういうこと。ねえ、最寄りの警察署に行けばいい話じゃないのよ、初回更新だから。なんかその府中かサメかなんか東洋町かなんか行かなきゃいけないのよ。でもどこも遠い、無理。遠いです、もう無理。免許センターで生誕祭すればよかった、それはそうだ、もう府中でやればよかった。はがきは届いてんのよ、結構ずいぶん前に。ずいぶん前にはがきは届いてるのに、まだまだいいやって思ってたの。はあ、ほんと頑張ろう、生きていくのって大変ね。ということで、なんかちょっとハードル高いなって思ったりとか、まだ行ってなかったんだ免許更新って、笑わないで、わらわらって言わないで。楽しかった、ありがとうございました、こちらこそ。また来年の生誕祭楽しんでくれたらと思います。そしてまずは9月30日に新潟でのイベントがありますので、新潟はこちらファンクラブ限定となっておりますので、ファンクラブ入ってないよって方がいたら、ぜひ七子クラブの方入ってくれたら嬉しいです。ということで配信終わりにします。あ、今月トークポット、来月か、来月トークポットやります。予定は、後日発表します。13位、つとまとぴよさん、ありがとうございます。12位、ひろひろしさん、ありがとうございます。11位、ひささん、ありがとうございます。10位、せってんがさん、ありがとうございます。9位、ゆうたさん、ありがとうございます。8位、チェロさん、ありがとうございます。7位、たんけさん、ありがとうございます。6位、こうせさん、ありがとうございます。5位、あきひろさん、ありがとうございます。4位、だいさん、ありがとうございます。3位、せなさん、ありがとうございます。2位、とうごさん、ありがとうございます。1位、サイクロンジョーカーさん、ありがとうございます。ということで皆さん配信ありがとうございました。またちょっととりあえず今日のうちに原稿書くわ、連載書きます。ということでありがとうございました。またね、バイ。